はい、では行きましょうか。なんかやたらでかいやつが、やたらとでかいやつがいるんだけれども、ふうって書いてあるよ。封印されてるけど、大丈夫？なんだろう、あれだよ、これ、てんてんどんどん、てんどんどんの、片割れ。いるじゃん、てんどんマンの、片割れが、封印されてます。行くか。かまどマンだったっけ？なんかそんなやつ。でけえ！ほい。これが噂の未確認妖怪。うん。未確認だけあってさすがに情報はないようですね。お札が剥がれてるよ。え？嘘。ついてるやん、ちゃんと。あ、真ん中だけヒラヒラしてるってこと？いいところに気づきました、エーテ君。おそらくそのせいで封印が解けてしまったのでしょうね。幸い、まだ眠っているようですし、今のうちに封じ込めてしまいましょう。そうだね、うん。おい、ウィスパー、お前がやったらもう、絶対お前いらんことするだろう？めめめ！なんか出てきたー。ブー、なんということでしょう。とうとう目覚めてしまいました。こうなったら力ずくで再び眠らせるしかありません。いきますよ、エーテ君。うわー、キモーい。これがラストかな、本当に。これラスト臭いよな、なんか。どんどろ。よし。落ち着いていこう。いつも通りやればね。負けません。うん。勝てる勝てる。多分ね、予想だと、攻撃しているうちに蓋が開いて、中身が出てきたところに攻撃を与えることによってダメージが入るという。多分そんな感じだと思われるので、狙っていきましょう。まずは攻撃は入んないよね。おばあちゃん、とりあえず出しとくわ。いい数値？そこそこのダメージ。そこそこの全体ダメージ。あ、なるほどね。この3つのこの封印を全て破ってから攻撃を与えると。なるほど。ってことは全体技が有効だな。出てきたらジバニャンで、ぶっぱしていきます。ジバニャンぶっぱしていきます。あ、封印のあれ自体はそんなに、あれだね、硬くはない。そろそろ破けるよ。だから、回復させとこう、おばあちゃん。そろそろ破れるよ。破れたら、ばあちゃん引っ込めて大丈夫かな。技いこう。出るよ、出るよ、出るよ。はい、来た。で、草薙行こう。草薙出そう。ミスとかあり？どうすん？いや、行って！マジか。なんで？必殺当たんない説？必殺当たらない説ある？これ。はぁ！？ちょっと待って、一回やらせよう。ダメだ、必殺ダメだ。必殺効きません。うん。必殺効きません。通常攻撃でいきましょう。違う違う違う、これこれ。よしよし。ちょっと待って、全然、はあ？
え、通常攻撃は当たるな。当たってるよね。当たってるな。よし。当たってるよな。必殺技がなんで当たんないんだろう。必殺は食らわないんかな。そういうことでいいか。必殺は無効か。これやばいな。あー、これまずいか。いけっかな。あ、やばい、回復薬が誰も出てない。ビーマイジバちゃん、もうだって、これもうラストなんだよな。こっち、大丈夫かな。とりあえずこの布陣で行こう。うん、この布陣で行こう。うん、この回復2枚看板出し続けること、それが勝ちにつながる、うん、と思う。強えな。必殺が効かないってことはもう物理でとりあえず行くしかないか。けどこれをされたら、お祓いされたらもう下げるしかなくなっちゃうかな。オッケーオッケー、いいよいいよ。けど削れてる。大丈夫。よし、ナイス回避。オッケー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 、いいよいいよいいよ。いける。うわあ、百鬼姫やられた。いや、マジか。よし。いけるか。回避、なんだろう、回避率が高いんかな。回避率が高いってことでいいかな。よしよし。うわー、ばあちゃんも死んだ。技が効かないかどうかちょっと今一度ね。得るものは得て次に生かそうぜ。チェンジ。効くんだよな、効くんだよな。なんでだ。あ、ダメだ。これは厳しいな。こいつは厳しいな。もう復活漢方薬がないから。そしてまた封印して引きこもっちゃったな。なんか出てるの、あれ撃ち落とせるのかな。あ、違う、これ草薙とワンダーニャルの魂だ。草薙とワンダーニャルの魂撃ち落としてどないすんねん。あー、こいつは強い。181、無理だよな。もうお祓いできないからな。負けました。
これは厳しいな。やっぱりみんなが言うようにね、そろそろジバニャンを変えて違うメンバーを入れて、もうちょいレベル上げして、で漢方薬をとりあえず買いに行って再度挑もうと思います。はい、では今回はここで切ります。はい、乾杯でした。